知ってるのだ。日本でも山火事が増えているのだ。日本は山火事なんて少ないんじゃないのって思った人も多いのだ。でも実は毎年平均で1300件以上の山火事が起きているのだよ。その多くが冬から春にかけて集中しているのだ。驚きなのはその原因の約9割が人間の行動に関係していることなのだ。タバコのポイ捨てや焚き火の火の不始末が大きな原因なのだ。自然発火ってイメージが強いかもしれないけど、日本では実は稀なのだ。山火事は自然だけじゃなく私たちの生活にも大きな影響を与えるのだ。土砂崩れのリスクが増えたり、野生動物が住む場所を失ったり、さらには大気汚染にもつながるのだ。